先生、災害が起きた時の備えについて、阪神・淡路大震災を経験したことを、見たことを、感じたことを教えてください。阪神・淡路大震災の時は自分三菱電機に勤めてて、自分が通ってる駅がもう潰れて、自分の会社のビルの中めちゃくちゃになりましたから、本当にね、知り合いも生まれましたね。なんていう瓦礫の中に埋まっちゃったので、だから本当に大変です。災害が起きるとね、電気止まるし水が来ないしね、だからそういうようなものをみんなで援助していきましたんでね、やっぱり大切なのは地域の輪かなと思いますよ。みんな助け合う必要がありますから。そして自衛隊と警察等が緊急にちゃんと助けてくれるっていう、そういう体制、日本は基本的にあると思うんですけども、たまに自治体によっては自衛隊呼ばないそういう部署もいるんで、それはちゃんとやってほしいなと思います。個人として準備できることがあれば教えていただけますか。個人としてか、最低避難所とかを知っておくことで、あとは水とかを確保しておくことかなというふうに考えています。